ぜ中国は日本に本気で攻め込めないの。まず現在ロシアとウクライナは戦争しておりますが、日本も尖閣諸島や北方領土問題などを抱えており、特に何度も日本の領海に船を送り込んでいる中国は日本より軍事費が5倍だったり核兵器持ってたりするので、攻め込んできたら日本に勝てる可能性高いはずじゃないですか。しかし驚くべきことに、本気で日本を攻め込むことができない3つの理由と、中国が国内で抱えている1つの深刻な問題が足かせとなっておりまして、まず1つ目の攻めない理由が同盟国の数で、現在ロシアはウクライナを攻めている影響で大きな経済制裁を受けており、なんと国内でアップルやマクドナルドなどの商品が買えなくなってるんですよね。でね、仮に中国が攻め込んだ場合、日本と同盟を組んでいるアメリカの商品が使えなくなることはもちろんのこと、近年日本は EU との連携も深くなってきてるので、ほとんどの先進国と対立関係になっちゃうんですよ。このような日本の同盟国が多すぎるという理由からちょっと攻め込みにくいんですけど、二つ目の理由っていうのは中国経済に最も影響を与えてしまう問題でして、それが中国の輸出入ランキングで、これね、一般的な日本人から見て、台湾とか韓国とは日本結構仲良くやってるけど、中国とはちょっとうまくいってないよねってね、思ってる方結構いらっしゃると思うんですけど、実は驚くべきことに経済的な結びつきは超強力で、中国の輸出輸入のランキングで日本はトップ3に常に入っており、輸入なんて日本が1位で、だから戦争なんてして日本と国交断絶したら経済が終わるし、なんなら上位10カ国ほぼ全て日本と同盟国なんで戦争しないわけで。そして3つ目の理由が海で、これね、日本が植民地にならなかったのも海があったおかげだし、なんとイギリスを倒そうとしたあのヒトラーも海を越えてイギリスに軍隊を送れなかったんで、まあ難しいんですよ。なおかつ驚くべきことに、核兵器を除けば海上自衛隊の実力って世界トップレベルと言われていて、護衛艦や潜水艦など複数所有しており、高い防御能力を持っているので非常に攻めにくいわけです。さあ、このような日本を攻めにくい3つの理由がありましたが、中国の国内の問題が何かっていうと若者で、これね、日本の20代の若者の失業率って大体 7% ぐらいなので、まあまあいるんですけど、なんと中国は失業率 20% 超えで、さらに国内を支えていた不動産バブルが崩壊し、経済の冷え込みが超加速しているので、そんな状態で攻め込むとさらに経済悪化する可能性が高いから、日本なんて攻めてる場合じゃないわけで。さあ、それでも習近平様は数年以内に台湾に攻め込むと言っておりますが、一体どうなるのでしょうか。皆様のご意見コメント欄でお待ちしております。そしてチャンネル登録よろしく。どうしました。